ちを癒したまえ。
の者の剣となる。かの者の剣となれ。照らす聖なる力よ。これでもっとレディ様のお役に立て。者たちを癒したまえ。邪魔はさせないわ。そこまた剣の腕が上がったわ。
としても突破する。以上はやらせない。